インドネシアの人気観光地バリ島の沖合で2日夜、乗客乗員65人を乗せたフェリーが沈没し、43人が行方不明になった。AP 通信が報じた。地元警察によると、これまでに2人の死亡を確認。20人が救助されたが、意識不明の人が多いという。写真、生存者とのビデオ通話画面を見ようとする乗客の親族ら。フェリーはジャワ島東部からバリ島に向けて出港し、約30分後に沈没した。事故原因は不明だが、現場海域は当時、波が高かったという。バンコク国元愛。